ージャン遊戯王。マージャン遊戯王2021を振り返ろう。さあ、もう年末ですので、今年もいろいろありましたマージャン遊戯王を振り返ろうと思います。こんにちは、ゆっぴんくんです。こんにちは、マリチューこと長澤まりなです。よろしくお願いします。お願いします。さあ、そして本日振り返りますので、プロデューサーの星野さん、エキさんも一緒です。よろしくお願いします。はい、お願いします。ということでですね、本日この動画が公開されるのは12月31日ということで、2021年の大晦日でございます。なるほど。はい、今年もですね、マジ遊戯をいろいろやってきましたので、やっぱここは締めくくりということで、いろいろと思い返していきたいと思います。はい。はい、まずはもう、まあ、どんなことがあったかっていうのね、とりあえず最終的に皆さんの一番印象に残った動画はちょっと聞きたいんですけども、はい、今年何をやったかっていうのをちょっとざっくり振り返っていこうかな。おー、お願いします。よく考えたら、ポリスをやりだしたのは2021年からだった。そうですね。そっか。確か2020年の元日公開ぐらいとか勢いじゃなかったですか。あ、でも去年の忘年会の時に確かに初めて衣装買ってやってましたっけ。あ、そうです、そうです。そこら辺で。で、最強戦の現場行ってみたいな。あ、ファイナル行ったんでしたっけね。ファイナル直前のやつですね。直前か。あ、そうそうそう。すごい。すごい長いことやってるようでしたけど、実はそんなに経ってない。ねえ、でも何十人ってね。そうですね。だから、まあ、こんな言い方するとあれですけど、マージャン業界はね、犯罪者がたくさんいます。ありがとうございます。ありがとうございます。小林プロが来てくれたので、参加します。しないだろ。しないだろ。マージャン業の2021年をちょっと振り返っていこうって。ありがとうございます。小林プロが見てくれているもとですね、進めていきたいと思います。見守れながら。見守れながら。あとは2021年に始まって、意外と足つぼの2021年ぐらい押しましたよね。そうですね、しかなり押したな。まあ後半もうね、宮内さんがずっとやり続けるから、なんか若干こっちモチベーション下がりましたね。そうですね、だから他の動画にまで伝播するほどの勢いだったという、もう完全に宮内さんのものになってましたもんね。そうですね、そうですね、取られましたね。曲げましたね。曲げましたね。マジ営業2021年はたくさんのプロジャンシの方の足を押したり謙虚をしたりっていう印象がちょっとあるんですけど、他に印象に残ってるのはあります？毎年外してますけど、ヤバトチャレンジは今年も頑張ったと思うんですが、そうですね、いや、事前に下見っていつも行くんですけど、下見は去年も今年も行ってるんですけど、今年はちょっと、ね、僕とリピン君で行ってちょっと体験して、はい、もうその時点でそこそこ疲弊しながら本番を迎えたんですけど、そこまでやってたんだ。そう、そこまでやって過去最低の再生数。今現在で今多分最後のやつとか多分3000いってないんじゃないですか。3000もいってないの？なんか多分僕とイキさんとイーピン君のおしゃべりだけでも多分ね、7、8000ぐらい来ますもんね。そうですね。ありがたいことに見ていただけるんですけども、日吉さんにも出てもらってるのに、はい、783回。だってその日ちょっとこう別で日吉さんにちょっと相関して人間関係聞いたら、そっち数万再生とか言ってすげえ。ここで10分15分聞いた話がもう数日間かけた企画にまた勝てないんですよね。世の中残酷だなって思います。そうっすね。でも大和さんに内情を持ってね、皆さんね、頑張ってほしいですね、大和さんに。こういうのを糧にして大和さんだけじゃなくて、いろんな方をこういう企画に出していきたいなとは思うんですけどね。はい、いいと思います。でも花丸子誕生、あ、そうだ、ここですね。あれから丸山さんめちゃめちゃ使ってくれてますよね。そうですよね、花丸子めっちゃ使ってくれてます。佐野ひな子ちゃんもやってくれてましたよ、花丸子。あ、本当ですか。そう、なんかご飯食べに行ったみたいで、ドリブンズと佐野ひな子ちゃんやってました、花丸子。もうそういうのやってくれるために下に丸しい麻雀遊戯王って書いてある。いや、なんか本人は初出しうちじゃないみたいなことをなんかちょっと言ってるっぽいんですよ。本当ですか。そうなってくると本当に謙虚する必要があるんですよ。ダメよ。収録は遊戯王の方が早かったんですけど、公開は絶対遊戯王が早かったんですよね。恥ずかしなそうなんですよね。だからその収録がどっちが早いんだみたいな話になってて、今ちょっと訴訟起こそうかな。本気の証拠は揃ってるからな。我々弊社として竹書房としてちょっと誰も出てくれなくなります。めんどくせえって。全力で組みついていきたい。冗談ですよ。はい、あとはね、マジン遊戯バーとかカフェも結構やってましたね。うん、確かに。カフェか、カフェ新しく生まれた瀬戸熊さん。瀬戸熊さんです。バーは絶対に行っちゃダメだって奥さんに言われたんです。そうです。だから瀬戸熊さん対応でできたのがバーつ、あ、じゃね、カフェですからね。今年ね、音楽プロジェクトちゃんと進められなかったんですよ。あれも結構
構なんかコメントで最近このエンディングどこでちゃんと聞けますかとかちょこちょこあるから意外と聞いてくれてる人いるのかなと思いつつちゃんと完成させたいんですけどなんか、ね、緊急事態宣言だなんだで歌ってなんかあんまちょっとやりづらいみたいな、本当はねアルバム作って販売するみたいなところまでを目標にしてるんですけど、すごい、そうあの絶対やった方がいい、もう2年ぐらいやっててまだ6曲ぐらいですよ、あとは去年末ぐらいからできたのがその万年益チャレンジですよね。これができたら1万円の万年益チャレンジが始まって、あまりに取られすぎるからやめたって。そうですね。もう破産しそうな。確かに連続でどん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 取ってかれてましたもんね。そうなんですよ。あのプロ雀士の皆さんのやっぱ引きの強さを舐めてた。あれはね、もうちょっと難しくすると、でも取らせる気ないだろうってなっちゃう。そうなんですよね、だからこうさじ加減を考えて絶妙に取れる感じにしたら、うん、絶妙に取っていきやがる、うん、まあしばらくやらないかな、そうですね、やっぱちょっと勝負師舐めてましたね、確かに、部側でトッププロだから ね、 ねみんなということで、まあ、いろんな企画が2021年いろいろありましたけれども、はい、その中でですね皆さんが一番印象に残ったものを一つずつ挙げていただきましょう。でまずイキさんから。そうですね、まあ、さっきも言っちゃったんですけど、はい、いやまたチャレンジかなっていう、まあそうですね、あんだけやってこんなに撮れないっていう、なんかある意味こうなんか企画も時間かけたし下見もやったし当日もやったし編集も時間かけたしっていう、もうこれ以上ないよっていうぐらい詰め込んだのに今までで一番再生数いかないっていう、まあ逆にやっぱ印象残っちゃいますよね。なるほどなるほど、そうですよね。いやでもこれはちょっとやっぱ引き続きくじけずに続けていきたいですね。いつか日の目を見る日を。そうですね、まあ、この企画に関しては誰からも説教とか食らいたくないです。すごい冷静に分析されたくないです。確かになんか我々もね情熱だけで動いてるところありますから心折れちゃうんでこれに関してはこうだよとかだからこうだったんだよっていうのは一切聞かないです。あ、そうですね、良かったなと思うのが山田さんと一緒にあのボクシングの試合見に行った時に山田さんがそのボクシャー の、 その選手にガチンコヤマトクラブの山田ですって自己紹介してるのちょっと待って、無事に肩書きが変わりましたね。ということで生きたんだガチンコヤマトクラブ。そうですね、はい、で星野さん。僕はね、泉ゆき子の夏休みですね。あー、泉さんと一緒に行きましたね。行きましたね。旅行行きましたね。ノープランで行ったんですけど、はい、あれ、撮影のその当日の朝、はい、待ち合わせ、東京駅でしたよね。そうですね、東京駅。僕、あれ、知り合い3人ぐらい見られてるんですよ。そうなんですか。別の、その東京駅の各角度の場所から3人、なんか見ましたよ、ちょっと。星野さん、あれ、いましたよね、つって。なんかすごい派手な女性。やばっ確かにね。なんか旅行ですかとか、まあ一人はもう知ってたんで、はい、あれ YouTube ですかとか言ってて、同時に3人ぐらいから LINE 来て。あれ、星野さんですよね。そうだったんですね。はい、まあ、そっからのスタートなんですよ、あれ。なるほど、なるほど。で、結構ノープランで行って、はい、まあひとまず恋人岬まで行って、海行けば、なんか絵が撮れんじゃないかってことで行ったんですよね。はい、そうです、そうです。行って、とりあえずあの泉さんが行けば絵になるだろうと思って、まあ、結果絵にすごくなったんですよ。なりましたよね、はい、で帰り道に海にも行って水着で泳いでもらって、それも撮ってノープランで動画に出すっていう、ね、いやなんか本当に学生が本当3人でちょっと小旅行行ってビデオ回すみたいなそんな感じでしたよね。あ、Vlog 的なね、なんかちょっと青春じゃないけど、はい、僕なんかそこがすごい印象残ってて、あ、まあ、その要はそのカメラ回ってないところでも泉さんってすごいなんか面白いじゃないですか。面白いですね。いろんな話出てくるじゃないですか、うん、そこが意外と楽しみでもあったりするっていうか、うんうん、でそれを淡々と喋るんですよね泉さんは、ね、結構僕らから聞いたら衝撃的なことなんだけど泉さんにとっては何がみたいな、やっぱ泉さんは心が麻痺してしまうっていう、うん、勉強になります。そこで、あ、この企画面白いですねっていうのが生まれて、実際に泉さんをお呼びしてやってる企画もたくさんあるので、うん、なんか年表とかね、トリビアの泉とかそういうことですから、そうそうそう、だからヒストリーとかもそうですよね。そうです、結局なんかそう、 そういうこととか、その過去にあったこととか、あと今貯金いくらあるとか、まあ、言えませんけど、はい、そういうのボソッと言うじゃないですか。貯金まで話してくれるんだ。すげえな、こいつと思って。とんでもね、女なんですけど、はい、でもやっぱりロケで疲れて帰りはやっぱりあの寝ちゃうんですよ、うん、その寝てる姿はすごくね、子供っていうか少女みたいな感じで可愛いんですよ。そうです、ね、すごく、はい、大好きじゃん、うん、わかります、なぜ旅行に連れて行くかなぜ文吾さんは連れて行かないのに。そうですよ、だって文吾さんから若干クレームだったじゃないですか私にはあんなことしてくれないのにっていうのと、あれはもうちょっとやりようがあったんじゃないかっていうのと、後半あのアイス食べてるシーンがあって、私にアイス食べさせてくれないのにっていうクレームがねありましたね。なんか全力で生きてて、でやっぱ寝顔がすごい少女っていう、すごいですよね、なんか、ね、すごいですね、全力疾走してんなこの人はみたいな。そこはね、あの残念ながらちょっと動画で出せなかった。出せないですね、出せなかったですね、はい、今度は許可を得た上で寝顔を撮りましょう。そうですね、はい、星野さんは
泉さんとの、ね、そうですね、泉の夏休みでございました。ではマリチカさん、はい、そうですね、まあ、めちゃめちゃいろいろあって新しい企画とかもいっぱいあったじゃないですか、はい、マリアの時代とか、はい、だけどやっぱり再生数が命ってことで、はい、足つぼです。なるほど。あれ13万回行ったんですよ私、再生数すごいですね。だよね、あれ嬉しかったです。遊戯王で貢献できたと思って、やっぱり足はすごいと思って。すごいですね、足つぼは確かに、はい、足は大事大事と思って。さすがのサービスです。いや、やっぱりあのマリチカさんのリアクションも良かったですしね。本当にあれ素のリアクションですけどね、本当に痛かったですね。でもやっぱそういう素のリアクションでいいのが取れたからこそね、あんだけ再生数いったんで、来年はね、なんかね、何十万再生っていける動画出せたらいいなって思いますね。だとしても足引きちぎるしかない。そうですね、まあ本当にね、あの質問はまあ別にもう終わりにしてもいいんですけど、まあ、ただ一人小林さんだけちょっと見したいなって思った、ね、思ったやっぱそこは我々の最後の画像になると思うので、小林さんで最後にしたいな、大鳥、本当に宮内さんですらいけないところですからね、動じないです、小林さん動じないです、我々の小林さんも動じないですからね。多分違う小林だと思ってます。一人しかいないですということで、小林さんのじゃあ、はい、ちなみにインピンクはですね、いろいろ楽しい動画があって、あ、いいなと思ったのは、あのマリチューさんとマージャン駅ポリスで行った朝倉プロ会がすごく好きです。あれは好き、あれは好き。堀さんにね、あのすごいちゃんとサイコパスを演じてもらったあの回が、イビコ大好きなんですけども、確かに。あともう一つ大好きなのが、あの白鳥さんにやったマージャン駅タイミングが一番ですね。あれは楽しかったですね。はいはいはい、丸一日白鳥さん追いかけましたけど、あの時もうすでに別れてたんでしょうね。ああ、もうあの時点で、あの時点で、おそらく、やば、おそらくですよ。まあ、今にして思えばそうかもしれませんね。かもしれませんね。ちょうどそういう、はい、あの悩んでた時期かもしれないですね。 あの日で憂鬱だったのが、我々が追いかけ回しでいたからではなく、うん、もうプライベートが離れてたから。うわー、辛いね。年末にどんなことを言っているんだろう。スクープだ、もうあともう少しでスクープでしたね、スクープでしたね、逆に。うん、やっぱ白鳥さんのサービス精神を手伝って非常にいい密着が取れましたので、うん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 、また、ね、どなたか許してくれる方がいたら、ちょっと丸一日つきまとって、そうですね、密着したい。誰も違う人やってほしいっていう声はあったんですけどね、はい、あれやらせてくれる人なかなかいないですね。我々が一日つきまとうのって相当なストレスをかかると思うんで、はい、誰かちょっと大丈夫だよっていう方ぜひ言っていただけたら。では最後にですね、この2020年振り返りまして、2022年の目標、うん、2020年はこういうの撮りたいなっていうのをですね、うん、ちょっと最後に聞いてでお別れしたいと思います。どんなの撮ります2022年。あ、でもそうちょっとね、話してたんですけど、はい、もうゲストももう1週、はい、2週、3週もやってるんで、はい、スタジオで、うん、ちょっとこうそういうテイストとは別のものを増やしていきたいなっていう話をちょっとしてるんです、うん、はい、なんでまあ別に今やってることをやめるとかではないんですけど、10万人に向けてやっぱこう伸びもちょっと鈍化しちゃってるんで、なるほど、そうちょっと違うことを ね、やっていきたいなっていうのはまあありますと。ありがたいことに今、今の現在だと7万9000人あとちょっとだ、見てくれてありがたいですよね。だからここをさらに伸ばして10万人っていう、で2022年は10万人が目標だってなった時に、やっぱりそういう、こうスタジオだけじゃないいろんなところでいろんな遊びをしていきたいと思うんですね、うん、あ、そうですね。であと多分発表してると思うんですけど、オンライン大会とかもちょっとやろうかなと、1月にね。なるほど。動画で楽しんでいただききれる人たちのコミュニティをもうちょっと作っていきたいなっていうのも個人的にあるんで、まあ、オンラインだったりオフラインのイベントとかも、まあ、程よく、まあ、やりすぎはちょっとね、みんな疲れちゃうから、程よくやっていきたいなと思ってますね。なるほど、そうですね。さらにこう双方向でいけるように、ちょっと頑張っていきましょうということで、あとは、大和チャレンジもやりつつ、そうですね、新しいこう大和チャレンジっぽい新しいこともやりつつ、やりたいですね、はい、連れてってほしいです。そうです、だからマリチューさんもロケとか、ね、ロケめっちゃ行きたいです、マリチューこそロケ映えするもんね。いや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 、そうロリな服とか着て、うん、デートとか、あ、ね、なるほど、女流雀士の方としたりとか、あ、やりたい。でもなんかマリチューさんの雀荘の近くのおすすめのラーメン屋探すとかでいいんじゃない。ああ、それもいいですね、うん、それもいいんですよね、うん、確かにいっぱいあるからね、やりたいことはいっぱい出てくるんですよ、うんうんうん、やっぱこういったことをちょっと、本当に実現に向けて2022年もですね、はい、目標を、登録者10万人向けて頑張っていきたいと思いますので、はい、皆さん来年もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします、はい、ということでですね、来年も付き合うぞっていう方ぜひですね、チャンネル登録と高評価をお願いいたします。それでは皆様、良いお年を。良いお年を。風が吹く。